ご覧いただきまして誠にありがとうございます。今回の動画は初めてのタイヤ交換という動画でございます。ではどうぞよろしくお付き合いをお願いいたします。最後はタイヤの収納カバーなんてのは100均で売ってたのかっていう。それで、うちの前はどこも傾斜になってるんで、ちょっと車を移動して平らなところで作業したいと思います。で、トルクレンチとメガネただ道具は、買ったんですけれども、ジャッキもなんとかいける、なくてもね、車載してるやつでいけるんじゃないかと思い、それで使おうと思います。で、馬は間に合いませんでした。ですから今回は馬なしで、作業してみたいと思います。どうなることやら。では後ほどに。それでは平らなところに持ってきましたんで。ってなことは言ってますけれども、ジャッキがないと車持ち上がりませんよね。なんか本格的なジャッキじゃなくて、車載されているパンタグラフみたいなジャッキってんですか。それで、やってみようということです。塩を入れとくかい。今回タイヤ交換のために購入したのは今、黒いケースに入っている、トルクレンチ。これね、アマゾンで4000円しなかったような気がするんですね。ヤフオクかな。それとあと十字のクロスレンチっていうんですか。その2点を購入いたしました。で、パンタグラフみたいなのは、あれは車の中に入っておりました。で、青いのはね、もともと持ってたやつなんです。で、今これがね、付け替えようとしている冬タイヤです。で、これが交換するやつ。ちょっと一回り大きい。よいしょ。これね、1557013。こっちついてるのは 145R12 ってやつか。で、ここがジャッキポイントらしいんですね。前のジャッキポイントをここ積んで、これ車に入ってるんです。で、上げる前に、17、19じゃないか。何これ。こんなに硬いの。今、息子の軽トラも合わせますと、うち軽自動車ばっかり3台あるんです。で、これ今までは車屋さんにタイヤ交換をお願いしてたんですけれども、まあ、そこそこの金額になりますでしょ。ですから、工具を買ってね、車に対する知識何にもないんでね、無謀かもわかりませんが、YouTube をいろんなところを見て、今、やってるところです。ね、危ないのかも分かりませんけどもね、自己責任ということで、今やっております。こうやってジャッキで車体を持ち上げたら、本当は馬をかますんですよね、馬っての。
安全のためにね。ただですね、このタイヤ交換がうまくできるのがちょっと不安だったんです。これができたら、次のステップとして自分でオイル交換をしたいと思っておりますんで、この作業がちゃんとできたら、アストロプロダクツで、馬っていうのを買いたいと思っております。ちなみにですが、この黒のスチールのホイールですが、それはヤフーオークションで購入しまして、送料を合わせて1800円か。で、タイヤもネットで買いました。で、タイヤは東洋タイヤのスタッドレス、なんとかつったやつですが、これがね、23800円ぐらいかな。で、それを東京巣鴨のガソリンスタンドの中にある、なんていうんですかね、なんかそんなサービスのところで、つけてもらいました。で、それもいくらだったかな。4本、組んでもらって、6000円ぐらいだったかな。こんな感じです。こうやって見直すと動作の一つ一つがぎこちないですね。そりゃそうですよね。初めて触るんですから。この十字のクロスレンチってんですか。それとジャッキもそうです。初めてなんで、なんか慣れないことばっかりです。やりにくいね。で、今度はジャッキのポイントを向こうにして、前前、後ろ後ろで書いてきゃいいのかな。なかなか腰が痛くなるもんで。はい、なんとか1本交換できました。さあ、どんどん行きましょう。あとやることは同じなんでね。この先は皆様ご安心ください。もう倍速で、お届けいたします。19。これ前は終わり。変な腰。で、ジャッキのポイントが後ろはここらしいですね。ここ。だから今度はここを持ち上げて、で落ちてきたら嫌なんで、よいしょっと。こんないい天気なんです。スタッドレスなんかいるのかしら。サムネイルの画像選びをしてたんですけれど、ここいいなと思うところは全てこのナンバーがバッチリ写ってるんですよ。これをね、常に晒し続けるってのもね、なんなんで、
今、iMovie を使って編集してるんですけど、iMovie でそんなことできんのかな。ちゃんとその辺やらないとダメなんでしょうね。って言いながらもこう晒しちゃってるというね。とよし、これで4本変えられたんで。はい、4本交換できましたんで、最後はトルクレンチで締めていきます。これ Amazon だかヤフオクだかで4000しなかったですね。本当なのかしら、大丈夫なのかしらと思ってるんですけれど、だって他のやつ、高いやつだと1万いくらとかするんですけれど、それをこんな値段で買えちゃっていいのかなと。でもまあ安さにつられて買ってしまいました。で、108ニュートンとかっていうんですか。ね、それでカチッカチッとなるまで、締めていきます。はい、じゃあ初めてのスタッドレスタイヤに、交換なんとか無事にできたような気がします。でこれができたら次 NBOX も交換してみたいと思います。はい、2台目ですんでね、やることは同じですんでサクッと編集いたします。いって息子の軽トラは鈴木のキャリーですか。ただね、それ以外はみんなホンダなんですよ。この NBOX もそうですしね、私の軽トラのアクティもホンダ、50cc のスクーター、ズーマーもホンダで、クロスカブもホンダ、あと、そう、発電機もホンダでね、なんかホンダに縁がありそうな感じしますでしょ。何にもないんです。なんか自然に寄ってきたというか、集まってきたのは全部ホンダだったという。はい、こちら側を閉めたら、タイヤ交換も無事2台終了でございます。まあ、無事なのかよくわかりませんけれども、ちょっと何キロか走って、またちょっと、しじめってんですか、しなくちゃいけないのかもわかりませんが、以上をもちまして、この動画はここまでとさせていただきます。どうもお付き合いいただきまして、誠にありがとうございました。またどうぞよろしくお願いいたします。はい、2台終了。やればできるもんじゃない。